令和のセルフブラック労働の筆頭は動画編集です。もっと楽したい、そんなしもい下心をこじらせすぎて逆に最高の秘密道具に出会ってしまいました。ループレックス CT です。動画編集歴イコールこのチャンネルの運営歴イコール10ヶ月のデスクの民目線でこのアルティメット左手デバイスについて語らせてください。もともとループレックに興味ありな方はもちろんですが、もう若くないから金の力で下駄履かんと体壊すよとか、仕事時短しまくって家族に奉仕せんば寝首をかかれるよってのっぴきならない状況に追い込まれてる同志の方はぜひ最後までご覧ください。はい、理想の書斎作りです。今日もデスクお疲れ様でございます。今回は理想の書斎作り流最強左手デバイスループレック CT で時短しまくる方法と厳選おすすめ周辺アイテムについて、最新コンパクトモデルのループレックライブとの比較も交えつつお話しさせてください。用途は IT 系企画職の在宅ワーク&時々 YouTube 動画投稿的なサムシングです。左手デバイスとかループレックって何って方のために簡単にお話ししますと、つまりは普通のマウスとかキーボードよりはるかに便利に操作できるコントローラーのことです。自由にショートカット割り振ったり、複数操作を連続して行うマクロを設定したり、 Adobe などのクリエイティブソフトも超絶効率的&直感的に操作したりできます。で、ループレックはみんな大好き北欧フィンランド発で、ボタンに加えてさらにつまみとかホイールまであるファンタスティックなすごいやつとなります。気になる方は以前の動画もご覧ください。概要欄に記載しておきます。結論ですが、ループレック CD とライブをそれぞれ2ヶ月ずつがっつり使い込んだ上で、使い勝手の細かい違いまで体得しました。さらに快適に使い倒すおすすめアイテムを発見しました。日常生活と動画編集での時短方法が極まりました。独断と偏見とリビドをたっぷりにお話していきます。ループレックライブと CT どっちがいいのって思いません？一応 CT はガチガチクリエイター向けのハイエンドモデル、ライブは配信者向けコンパクトモデルとされています。僕の場合 CT よりライブの方がかなり安いし、自分が本業クリエイターじゃないし、なんだかんだ最新モデルの方がいいんじゃないってふわっとした理由でライブの方を買って大満足してました。ところが運よく CT をご提供いただいて、くしくもそれぞれを2ヶ月ずつがっつり使い込むことになったんです。まず目が行くのがホイールです。つまみと何が違うねんって思いません？両方使い込んで分かったんですが、ホイールめっちゃ便利です。指1本でヌルヌルできます。つまみだと毎回親指、英語でサムと言いますが、彼を動員して握ってコリコリせねばならないです。サイト閲覧とか文章作成での画面スクロールみたいな常にやりまくる作業ではホイールの方がだいぶ楽です。トラックパッドとかマウスでええやんと思うかもですが、1日平均72時間パソコンを触り続けるデスクの民としては、右手の負荷はとりあえず左手に逃しておいて損はないです。動画編集では再生ヘッド位置調整に重宝します。タッチパネルとの合わせ技で1フレーム単位での移動、1フレームよりさらに少ないサブフレーム単位での移動、逆に大きな10フレーム単位での移動とかを一瞬で切り替えられます。つまみで再現する場合はそれぞれ別々のつまみに割り当てる必要がありますからね。ホイールに割り当てる機能はかなり自由にカスタムできます。複数ページにわたる場合はスワイプで呼び出す感じです。ホイールの良さはなんとなく分かりました。でもこのボタンは打足でしょって思いません？僕だけですかね？ところがですね、めっちゃメリットあります。ズバリキーボードを抹殺できるんです。動画編集での理想の書斎作り的最大地獄作業がカミカミトークのカットと別撮りシーンの調整なんですが、この間僕はキーボードを一切触りません。手の移動とか持ち替えの手間をゼロにできちゃいます。もちろんテロップなどの文字打ちではキーボードが必要ですが、文字打ち作業の割合は極小なんでほぼ無視できます。デスクでは CT とマジックトラックパッドのみ、外では CTと MacBook のトラックパッドのみというフォーメーションで快適に作業できるんです。せっかくなんで今回の動画編集を全部ベランダでやってみて、正直な感想を最後に別撮りしてくっつけておきます。ライブだと物理ボタンが少ないんで、動画編集の始めから終わりまで普通にキーボードも使うことになります。ちなみにホームポジションの外から特定キーをピンポイントで押そうとすると、無刻印キーボードだとゲシュタルト崩壊でミスりがちなのでご注意ください。もう一つの違いとして CT のみ 8GB の内蔵ストレージメモリーが入ってます。複数の PC で使う時なんかにカスタマイズ内容をエクスポートインポートで共用できて便利らしいです。僕は M1 MacBook Air 1台のみでして、むしろスリープ復帰時なんかのドライブ読み込みポップアップが邪魔なんで、このストレージ機能はオフってます。専用ソフトの右上アイコンからデバイスセッティングを選んで、デバイス構成のフラッシュドライブでオンオフできます。今ご紹介したこと以外の違いはないはずです。上半身のボタンやつまみは全て共通で同じように設定や操作できます。この場合確実に大は小を兼ねるんで、クリエイティブなお仕事で使われる方は CT だと間違いないです。逆に趣味や副業で時短したいとか、デスク周りを快適にしたいって方はライブでも十分すぎるくらいと思います。キーボードとの往復が苦にならないって方もライブというチョイスは大いにありですね。具体的なカスタマイズ内容は動画後半で一気にまとめてご紹介いたします。
快適に使い倒すためのおすすめアイテムも紹介させてください。折りたたみスタンド絶対おすすめです。ライブにはスタンドが付属しますが CT にはないです。専用ケースには問題なく収納できるのでご安心ください。短い USB-C ケーブルがあるとすっきりです。 25cm でこんな感じです。ちなみに生え際が本体に沿う L 字コネクタがおすすめです。膝上テーブルは謎の中国メーカー品です。大きさバッチリで手前のクッションがストッパー兼リストレストになって意外といいです。現状ではこれがベストと思います。ループレック CT を使う場合マジックトラックパッドと組み合わせるのがおすすめです。 MacBook をクラムシェルで操作する時の快適さは間違いなくベストですし、さらに MacBook 単体仕様との操作感を揃えられるとか、 iPad をユニバーサルコントロールでめちゃ快適に使えるとか、ベタータッチするというアプリで指先ジェスチャーをカスタマイズできるとか、総合的なメリットが非常に大きいです。気になる方は以前の動画も見てみてください。あとはこのチャンネルではおなじみアイテムたちですが、やっぱりすごく便利なのでサクサク紹介させてください。全体をデスクマットに乗せると取り回しがすごく便利です。僕は岡山の義肢メーカー橋本義肢製作さんの伝説のデスクマットが手触り厚みサイズ感の点でとってもお気に入りです。最近新色ホワイトモデルも出たようですね。ちなみに僕は逆にもっと暗いダークグレー、グローブメイドカラーが出てほしいと思っている派です。スロベニアデルタハブ社のカルピオ 2.0 だとループレック CT とキーボードとトラックパッドの全てをこれだけでカバーできます。手首を持ち上げる労力をなくせます。キーボードはコンパクトサイズで OK と思います。ループレック CT はテンキーにもなります。もちろん数字は自動で半角になるように Google 日本語入力側で設定しておきましょう。それではいよいよ具体的な活用方法に入ります。まずは日常生活編です。僕自身ループレック CT のポテンシャルの 3% も引き出せてないはずなんで、もっといい方法などあればぜひコメント欄で教えてください。ログインパスワードを求められるシーンって結構多いですよね。スリープ復帰時はもちろんですが、何かしらの設定変更とかサービスへのログインとかボタン一撃にできます。テキストの入力とリターンキーを押すっていう2つのアクションをこなすマクロです。バックグラウンドで流している音楽をウィンドウを切り替えることなくダイレクトにつまみで曲送りしたり一時停止したり音量調節できます。 YouTube 動画を見ながら勉強をメモするときなんかもウィンドウは常にテキストアプリの方をアクティブにして快適にメモを取りつつ、 YouTube 側のウィンドウは非アクティブ状態のまま動画の再生一時停止を操作したりできちゃいます。地味にめっちゃ便利です。モニターライトの勉強スクリーンバーハロー、ウェブ会議用のエルガトキーライト、撮影用のアマラン 200X を全て手元で操作できるようにしています。メロスやスイッチボットのスマート電源プラグを使って電源そのものをオンオフしています。詳細は概要欄に記載しておきます。よくやるウィンドウ整理ショートカットホイール内のタッチパネルに仕込んでいます。ちなみに3分の1分割はマグネットというウィンドウ整理アプリのショートカットをループレックで発動、2分の1分割はベタータッチツールでカスタマイズしたジェスチャーでマジックトラックパッドで発動できるようにしています。結構使うけど指に染み込むほどの頻度ではない微妙な立ち位置のショートカットを全てぶち込んでます。こんな感じです。毎回ショートカットをググって使って忘れてを繰り返していた頃が嘘みたいに便利になりました。続いてファイナルカットプロでの設定内容についてです。ちょっとマニアックすぎるんでサクサクいきます。全体感としてはノーキーボード編集を目的にキーを割り振ってます。あと注意点としてファイナルカットプロで使うときは入力ソースを英語にしないと正しく動かないので E キーに入力ソース切り替えショートカットを設定しています。テロップを日本語で打った後などもすぐにここで英語に戻します。いかなる時も使いまくるキー、例えば再生停止のスペースキーとか再生速度アップの L と逆再生の J とか削除のデリートとかクリップボード管理アプリのペーストの呼び出しとかは一番押しやすい四角の物理ボタンに割り振ってます。丸い物理ボタンにはポインターを矢印に戻すとかテンキーとかマーカー追加とか、あとは画面キャプチャ、画面収録のショートカットなんかを割り振ってます。一番上のタッチパネルボタンはトリムツールとか再生速度変更などカット編集で使いまくる機能を割り振ってます。例えば再生ヘッドでブレード切断してトリムツールで詰めるみたいなカット作業が超爆速化できて本当に最高です。最後に忘れちゃいけないのがつまみでタイムラインの拡大縮小、マウスホイールの水平垂直なんかを割り振ってます。もともとはこのつまみが欲しくてループレックを選んだようなものです。めちゃくちゃ使えて本当に便利です。実はループレックのマーケットプレイスもオープンしてて、プロファイルとかプラグインとかアイコンセットとか追加でダウンロードもできちゃいます。今後すごく楽しみなポイントです。ファイナルカットプロで使ってるアイコンはサイドショー FX っていうところで買ってみたやつです。
今回ベランダで M1 MacBook Air のバッテリーが尽きるまで動画編集してみたんですが、Loopreg CT とヘッドホンを稼働させてても4時間半ぶっ通しでゴリゴリ動画編集できることが分かりました。狙い通り超快適で、モバイル書斎スタイルはこれで完成な気がしてます。もちろん太陽光が明るすぎてモニターがちょっと見にくいとか、13インチだと画面が小さいとか、椅子がよろしくないとか、立って作業ができないとか、時々スズメバチが来て怖いといった点は書斎のデスクに劣るんですが、それでも仕事環境のポータブル化に成功したのはめちゃくちゃ嬉しい収穫です。今回ご紹介したアイテムは全て概要欄に記載しておきますのでご安心ください。ご質問ご意見なども遠慮なくコメントいただけると嬉しいです。95歳で自宅で老衰で亡くなったドラッカーっていうおじいちゃんがいるんですが、曰く全ての人間に与えられている時間は均一のもの、時間はなくてはならないものであり、回復できないものであり、保管することのできないもの、売ることも買い戻すこともできない、そしてどのような成功にも必ず必要なものだそうです。そんな貴重な時間をガジェットいじくりで思いっきり溶かしている自分、いや我々はこの先本当に大丈夫なのでしょうか。最後までご覧いただき本当にありがとうございました。理想の主催作りでした。